お手おかわり。今平田さんからほんで電話があって、はい、今伊坂光徳さんの俺に友達リクエストけど、これ平田さんの経由で来てる。おかわりいる人。はーい。はい。テレビ朝日。おかわりいる人。はーい。じゃおかわりはーい。東京の全国ネットの声。おかわりはーい。それのおかわりはーい。はーい。ニュース番組夜やってるの知らんか？めちゃくちゃ有名なスーパー J ちゃん。夕方のだからいわゆる夕方の6時ぐらいにやってる1時間のニュース番組。これのなディレクターさんが平田さんに何かこの前平田さんのテレビでやったらもしくは空平とかで平田さんの企画でやりたいんだけど、何か面白い企画ありませんかって平田さんが今さっき20分ぐらい電話でこの久田さんに犬の話したらしい。お手おかわりおかわり。一回今から社内リンク通すから